So everybody else is at 2 at the moment. Well, she's getting close to 3. So I'm gonna need to get... See if I can grab a bunch of items. Okay, yep, that was everything. It was quite a bit. As per usual. Probably had to go through a lot for every other character, too. Alright, well, we're thinking about it. Jail control. Boom. Okay. Salvation Tower. Okay, jail trial. Save, and... Might as well. It's usually not that huge of a deal. Alright, what do we got? All blood. I don't really care too much about the rest of them, but okay. All. Alright. I was thinking about this when I was going through the things. I haven't seen a single CG that hasn't been specifically story-related yet. Oh, that hurts my eyes. Oh, I haven't seen one of those one-way doors in a while, either. キョロキョロして落ち着きないやつだな。あ、ごめん。ジャックは移動するときなんかはいつも周りを気にしてるよな。どうかしたのか？うん。離れ離れになったメンバーがいないかどうか、いつも気をつけるようにしているんだ。そういうことかよ。みんな元気でいるといいな。どんなやつがいるんだよ、そのメンバーって。いろんな人がいるよ。例えば赤ずきんさんなんてすごく頼れるお姉さんって感じなんだ。それってシャーロットみたいなやつってことか？どうだろう、二人ともベクトルが違うお姉さんって感じだからな。お姉さんといえばシンデレラも僕たちよりお姉さんだな。お嬢様みたいな話し方なんだけど、根は庶民的な人でたまに、ちょっとネガティブになる時もあるんだ。なんかめんどくせえやつだな。それを君が言うか。でもシンデレラは優しい人だし、いてくれるとすごく助かる存在だよ、本当に。それから親指姫と白雪姫と眠り姫の三姉妹。姉妹なのに全然似てなくて、でも仲が良くていつも互いに支え合っているんだ。あの3人がバラバラになっていたらかわいそうだな。せめて3人一緒にいるといいんだけど。彼女たちなら仮に1人でも大丈夫だろう。なんだかんだ言って常識があるからな。それより心配なのはかぐやだ。ああ、だらけていそうだもんね。もう動きたくないですとか言って。どんなやつだよ。でもいざという時は頼りになるんだ。だから多分大丈夫。そう、きっとみんな大丈夫だよ。グレーテルもハーメルもラプンツェルも。グレーテルは知的好奇心が強すぎて性格に難ありだけど、冷静で頭が切れるし、ハーメルはすぐ人のこと下僕扱いするけど仲間思いで意外と面倒見がいいんだ。ラプンツェルなんか最初は僕や仲間を非常食扱いしてたけど、最近は随分いろんな常識を覚えてきたし。さらっと紹介聞いただけでもヤバそうなやつばっかなんだけど。ああ、でもクララは心配だな。せめてハルさんと一緒なら安心なんだけど。楓さんやイツキさん、タクミさん、他のみんなもどうしているかな。けそんだけ仲間いたら超リア充だろう。ジャック、心配するな。みんなは無事だよ。いろいろ考えてしまうのはわかるけど、悪い想像ばっかりするのは君の悪い癖だぞ。たまには楽観的になった方が物事がいい方向に転がるかもしれないだろ。だからみんなの無事を信じようよ。うん、
ツーの言う通りだ。早く合流できるように頑張ろう。たく、これ以上いろんなやつが増えたらたまったもんじゃねえな。この先合流したとしても、そいつらとうまくやっていけるか。今から憂鬱だぜ。はぁ、the one that got the follow-up attack. I guess the only one that's in the back row. This dragon actually has health. Surprising.Okay, those guys can attack a full party. That, I don't like that. Ow. Okay, it's a weak to wind. Okay, I wasn't paying enough attention.僕の番だね。任せてちょうだい。はあ、任せて。それ。みんなのおかげだね。Big dolls are a little rough. Let me guess one way. Yeah, okay.Yeah, this is definitely designed like a school, I can tell that much. Oops. Or a hospital, no, I think. That's probably closer. Probably a hospital. Let me at least, since I fought all those monsters so far, at least get a good look at what I'm looking at. Okay, hearts. Hearts are weak to earth, like usual. Oh, okay, so I'm gonna be seeing more of these here. Okay. So, fire, wind, yep, that's the same. Okay, these things are weak to earth, wind. It was hiding behind something, so I couldn't tell if the weak thing popped up. Wind.So wind and earth seem to be the popular ones here. No water, oddly enough, so far. Water's been the go-to for quite a while. きっとうまくいくわ。みんな
出番だね。受けてみろ。いつでも。Of course, you want to watch out. Skill block.That was a known effect. I think that like levels up all my characters or something weird like that. I only noticed it after I selected the damn thing. Oh well. Especially considering how I'm pretty sure that's an extremely rare one to ever show up.Salvation card A. Okay, yeah, I need to start writing these down again. Sure. Okay. Hello. Got anything cool? Maybe not. Okay, these are all the weapons he has. Nothing that I'm 100 that I know offhand that's a good, I lost my train of thought. Nothing that I know offhand that is specifically is something I can shrink in here. Same with you. I think ruby earrings is one of the things I can shrink, but I don't remember. Who's in your blood gear? Oh, 10 defense, 46 mental. Gotcha. Increases magic attack power. Gotcha. I don't think that's better than the scientist coat, though. I mean, it's hard to say. It has increased attack power, but scientist coat it levels up and gives tech, and it also has the other stuff. Increases magic damage. Okay. Decent stuff there. Gotta buy at least one of those and transfer that over to... Well, I'm sure Toast Party will find one anyways. Okay, let's take a look at stuff that I know that I can give to the kid. Oh, new manga. Here we go. Oh, I don't need that. Let's grab 20. That's for Mary. That might actually max her out. Maybe, possibly. Grown-up book was our other one. Yeah, new manga and grown-up book.
small case. Yeah, small case of Charlotte. Or I can give her the sister guide, which is much cheaper. I keep doing that. Probably should be enough, so when I next go back, I can just dump all those on them. Everybody else can get their own whenever I'm doing stuff. Oh, yeah, Alice. Well, there we go. The most obvious one. Alice's other one is the... Man. What was Alice's other one? Vintage apron, which I didn't see in here. Alright, well, I'm thinking about it. Missions. Do I have anything that I need outside of stiletto? Okay, check and see if he has small med kits and stiletto knives. He does not have small med kits and he doesn't have a knife. Okay. Ah, damn it. I'll go to that 100% that blue guy. Oh, that was a temporary door. Been a while since I've seen some doors that do that. Oh, that's how I open it back up, isn't it? No, that's a different door. Shit. It's been quite a while since I've seen any of those odd temporary doors. It's probably that one. Yeah, it's shut. Okay. Whatever. Whoops. I'd say I was blocking magic attack, so I was supporting that. Okay, well, it doesn't block the physical attacks.
い。覚悟して。任せて。覚悟してください。時代が来た。こらえ。強い感情が流れて。全力で行くわよ。見れたわ。Of course. Okay, it looks like I can't progress any further than this right now. Yeah. Gonna either need the key to flip either. There's either a. I was about to say, either a key to flip a switch that would open up this door, but that wouldn't. That, it probably belongs to another party, because I can't actually go back without actually completely leaving the dungeon. Okay, so Jack's group is done for the moment. Okay. Okay, so it just looks like you could just keep doing this, these two characters' stuff. If you really want to. I'm gonna guess that that event where I gave the pocket watch was an optional event. Which I would not be remotely surprised if it's tied to, if you don't do it, you get a bad ending. Or something like that. なるほど。あなたたちはあのレイチェルの姉妹であると主張するわけね。うん。あんたらのところに忍び込んでる時にずっとレイチェルの声や影を感じてたんだ。ただ一人目は当てが外れたけど。一人目っすか？ともかくそのレイチェルが同姓同名の別人じゃなくて私たちの妹だって可能性は高いと思ってるんだ。レイチェルがライリーとエリーの姉妹？姉妹を気にかける気持ち、僕にもわかる。白雪姉さま、親指姉さま。ネムネム、大丈夫だよ。親指たちにもきっとすぐ会えるよ。レイチェルさんはご両親の話はしてたけど、姉妹がいるって話は一度もしてなかったっす。それは多分、ね、うん、あの子とはかなり昔に離れ離れになったってのもあるし、父さんも母さんもとっくの昔に殺されてて、多分それもあると思う。レイチェルは
誰よりも泣き虫だったからね。私らはあの子には会えない。なぜだ？姉妹だと確信しているのだろう。たとえ姉妹でも私たちはあの子と顔を合わせられるような人間じゃないんだ。ダイリー、レイチェルさんとの間に何かあったんすか？私たちはもともとはライカード島の人間だったんだけどね。でも世界がこんな状態だったからさ、汚染動物に勝てる強いやつと安全な場所が欲しかったんだ。それであんたらを利用しようと思って近くにいたんだけど、もう島に帰ることにしたよ。ずっとの身で言えた義理じゃないんだけどさ、これからもどうかレイチェルのことを守ってやってほしい。頼むよ。みんな強いからレイチェルのことも安心して任せられる。もうあの子にとって私たちは必要ない存在。一方的に結論を出さないでほしいわね。ヌスットの言い分を聞けというの。グレーテル、貴様というやつは相変わらず血も涙もないやつだの。あら、逃げるための方便かもしれないし、レイチェルと対面してみなくては実際に姉妹かどうかわからないでしょう。それに今のところライリーの言っていることは感覚の話だわ。グレーテルさん、ライリーさんたちはきっとレイチェルさんに会いたくても会えない深い事情があるんすよ。この二人嘘ついてる感じしないよ。きっと本当に会いたくてもチェルーに会えないんだよ。つまりあなたたちはバカ正直にヌスットの言い分を信じてこのまま解放しろと、そう主張したいのね。すみません。でもそうしてあげたいっす。あまりにもライリーさんたちがかわいそうっす。この場の多数決で決めるとなると私が不利ということになるわね。だったら好きになさい。おう、貴様も随分と物分かりが良くなったな。一人で反対してあなたたちと言い争いをするのは本当の意味で時間の無駄だと悟っただけよ。実際に今のところ死に連結する実害もないし、これが嘘だったとして次盗みに入ったとしたら私は絶対に許さないわ。よかったっすね。これでお咎めなしっす。二人とも故郷に帰れるっすよ。ありがとう。でも本当にいいの？グレーもだからいいのいいの。うん、じゃあお言葉に甘えてこのまま二人で帰らせてもらう。あ、でも無理強いはしないっすけど、やっぱり自分たちと一緒にキャンプ地に来ないっすか？うん、ご飯も食べられるよ。あ、いや、それは遠慮しとくよ。やっぱりあの子には合わせる顔がないし、会わずに去った方がお互いのためだから。うん、決心も鈍る。あなたにも迷惑かけてごめんね。この間声をかけたのは本当にちょっとした人違いだったの。うん、ライカード島へ帰ったらくれぐれも気をつけてくださいっすよ。ああ、
それなら大丈夫。あんたたちがいない間も二人でギリギリ生きてきた実績はあるからね。レイチェルが無事だって分かったんだ。離れていてもしぶとく生き延びてやるさ。うん、そうだね。なんという見上げた根性なのだ。えい、これは我からの選別なのだ。持ってけ、ドロボン。え、こんなにいいの？あんたらにとっても必要なものなんだろう。大魔王に二言はないのだ。これからも二人仲良くたくましく生き延びるのだぞ。うん、ありがとう。お言葉に甘えさせてもらうよ。じゃあそろそろ私たちは行くね。最後まで本当に世話になったね。ありがとう。みんなの親切は忘れないから。またいつかどこかで会えるといいね。はい、お気をつけてっす。どこかでまた会えるといいっすね。新しい監獄島への道も見つけたっせ。そうでしたか。お疲れ様です。それでレイチェルさんにどうしても伝えておかないといけない大事なお話があるんすけど。え、私にですか？何でしょう？実はレイチェルさんのお姉さんと妹さんを見つけたっす。大丈夫っすか？すみません。本当にお姉ちゃんが？そうっす。お姉さんのライリーさんと妹のエディさん、実はこの間ここへ泥棒に来てた二人組がそうだったんす。嘘。ライリーお姉ちゃんとエディは生きてたの？二人は今どこに？それが会っていくように進めたっすけど、どうしてもレイチェルさんに合わせる顔がないって言って、そのまま二人で故郷のライカード島へ帰ってしまったっす。そうでしたか。会えないのは残念ですけど、お姉ちゃんたちが生きてるって知れただけでも良かったです。そうっす。落ち込まなくても、生きてたらきっとまたいつか会えるっすよ。うん、奴らもレイチェルのことを案じていたからな。そのうちチェルーとばったり会うかも。姉妹の絆は途切れない。そうですよね。皆さんありがとうございます。よし、自分も張り切ってキャンプ地周りの柵を作るっすよ。クララ、作業中に悪いのだけれど、少しだけ時間を取らせてもらえないかしら。あ、グレーテルさん。自分は別に構わないっすよ。どんなご様子？ライリーとエリーが前に盗んでいったトランシーバーなのだけれど、あれがどうなったかあなたは知ってる？たくみさんが盗まれたって言ってたやつっすね。あれは返してもらった覚えがないんで、彼女たちが持って行ったままかもっす。そう、それは困ったわね。どうしてっすか？あ、もしかして今後の探索に必要不可欠だったっすか？いいえ、探索に使うというより個人的に引っかかっていることがあるのよ。
彼女たちのトランシーバーから人の声が聞こえたのを覚えているかしら。ハウテハロデスラーク。あ、思い出したっす。なんて言ってるかわからなかったっすが、確かに声が聞こえましたよね。あの後こちらの手元に残っていたトランシーバーでも試してみたのだけれど、そもそも周波数が一つも登録されていなかったから、いくら試してもどこにも繋がらなかったのよね。そうだったんすか。それは残念っす。正直音質も悪いし、内容もいまいち何を言ってたか聞き取れなかったけど、一つだけ言えることがあるわ。え？この世界に私たち以外の人間が存在するのは間違いないわ。それが誰なのかまではわからないけれどね。その人物がトランシーバーを使って何者かと連絡を取ろうとしていたんでしょうね。じゃあひょっとするとあの声はジャックさんや師匠のものだったりするっすか？ええ、その可能性は大いにあるわね。使用されていた周波数さえわかればこちらから連絡を取れそうなのだけれど、そのためにはライリーさんたちからトランシーバーを返してもらうしかないってことっすか？まさにその通りよ。何にしてもライカード島へ行ってあの二人を探すのは大変でしょうし、そもそも彼女たちが無事に着いたのかもわからないわね。困ったものだわ。でもトランシーバーの電波が届く範囲に自分たち以外の誰かがいたってのは確かなんすよね。え、そうね。そう判断してもいいと思うわ。いやー嬉しいっす。それが分かっただけでも気持ち的に明るくなったっす。師匠待ってろっす。自分が必ず見つけに行くっす。設営が終わったら早速探索するっすよ。イライジョエ、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。 Oh wow, a lot more quests. よろしくお願いしますね。よろしくお願いしますね。 Magician says. よろしくお願いしますね。 Bullshit. よろしくお願いしますね。 Okay, Lacard is actually making me go to Lacard Island anyways. よろしくお願いします。I was going to check my map to see if an event popped up over there, honestly. Oh wow, holy crap. Oh, okay. I was about to say, how many missions... I mean, they've gotten more missions so far than everybody else at this point. Crazy. I mean, I don't even know why I even went there. Wait, no, shop's not going to have anything new.Curious that these are separate for everybody. I didn't even think about that. するわよ。グレーテルさん、いきなり何なんすか？新しい本棚が必要になったの。作ってもらえるかしら。お断りするっす。なぜかしら。なぜって、そんなのグレーテルさんが意地悪なこと言ったからに決まってるっす。意地悪？心当たりがないわ。この間の師匠の話っす。生きてる可能性がないみたいなこと言ったじゃないっすか。こんな意地悪なこと言われたらこっちだって意地悪したくなっても仕方ないっすよ。なんっす。何を言っているの。あの話ならまだ続きがあったのに、あなたが勝手にいなくなったんじゃない。え、あの時私が言ったことは事実よ。今の世界の状況を考えれば、ハルが一人で生き残っている可能性は低いわ。ただ、逆に生き残っていない証拠もないわ。
それならまだ生きている可能性だってあると言いたかったの。それに今は複数のコアがあることが確認されているでしょ。あ、はい。それがどうしたんすか？私たちの壊しているコアは一つだけど、私たちの知らないところで別のコアが破壊されているわ。私たち以外にも意図的にコアを破壊している誰かがいるとすれば。まさか師匠がやってるかもしれないってことすか？あくまでも私の仮説だけど、私たちがこうして出会えたように、他の人たちだって合流できている可能性はあるわ。ある一人なら絶望的な生存率も、仲間がいるならだいぶ上がるはずよ。そっか、そうっすよね。はあ、なんだかすごく希望が出てきたっす。ありがとうっす。グレーテルさんってば、なんでこの間はあんな絶望的な感じの言い方したんすか？私の話は全て仮定だったのよ。まずは前提となる現状の確認をしなければ何も始められないわ。現状を把握していない過程はただの妄想になってしまうのだから。確かにその通りっす。自分はただの妄想を希望だと信じて、怖いことは見ないふりをしていたんすね。グレーテルさん、ごめんなさいっす。意地悪されたって勘違いしてきつく当たったりして。別に構わないわ。最初から気にしていなかったから。それにしても興味深いわね、あなたにとってのハルという存在が。ん？あなたの反応から、あなたにとってハルが非常に大きな存在だということが分かったわ。年齢だって一回りどころではなく離れているというのに。年齢なんて関係ないっすよ。ほら、そもそもただ弟子として師匠の身を案じただけなんすから。異性として全く意識していないの？異性としてなんて別に。いや、少しだけっすよ。随分と曖昧ね。まあいいわ、その気持ちは理解できなくもないから。え？今なんて？誤解が解けたところで本題に戻るわよ。本棚は作ってもらえるのかしら？了解っすよ。誤解してたお詫びも兼ねて腕によりをかけて作るっす。創作意欲が湧いてきたっす。 OK。 Everybody except Gretel and Pyre, obviously. 仲がいいと言って間違いはないわ。創作意欲が湧いてきたっす。クララ、ちょっといいかしら？ん？何かご用すか？私がではなく、ハーメルンがあなたに用があるみたい。相手をしてあげて。あ、小娘、ここにいたのだな。ハーメルンさん、自分に用ってなんすか？漫画を読みたいのに、漫画がないのだ。そりゃ、こんな状況すからね。テルさん、ハーメルンさんは漫画が読みたいってことをなんで自分に向けて訴えてるんすか？あなたなら漫画を探してこられる、もしくは器用なあなたなら漫画も描くことができると考えたのかしらね。そう、そにゅ通りだ。小娘よ、我のために漫画を描くのだ。無理言わないでほしいっす。なんとかしてくださいっす。いつまでもうるさくされても困るし、仕方ないわね。ハーメル、ちょっと失礼。何をするのだ。あなたのこめかみにキスをしたのよ。ダダをこねる子供にはこうするのが一番だと思ったのだけれど。誰が子供だ。貴様と同じくらいの年だろうが。あら、深
可能な事象を可能にしろと言ってダダをこねていたじゃない。ああいうのは子供のすることよ。ダダなんてこねてないぞ。じゃあもう漫画を読みたいと言って不可能な事象を押し付けたりしないわね。するわけがないだろ。だそうよ。すごいっす。あっという間に丸め込んじゃったっす。自分はちょっと忙しいんで、また今度ってことで。私もやめておくわ。じゃあラプンツェルとメルンとネムネムの3人でやろう。おーおー。はあ、メルンさん大喜びで行っちゃったっすね。やはり子供だったということね。あのグレーテルさん、さっきの前にネムさんにもやってたっすよね。あれって何なんすか？あれとは？こめかみにキスするやつっすよ。私も幼少期の頃は自分の思い通りにならない時にぐずったことがあったわ。本の内容が理解できなかったり、難しい字を読めなかったり、そんな時ヘンゼル兄さんがさっきのようにしてあやしてくれたの。そんなことが。自分の経験からぐずったり落ち込んだりしている子供にはああすれば効果があるのかと思って試してみたのよ。なぜ効くのかはわからないけれど、実際に効き目はあったよね。確かに効果絶大だったっす。私のことをじっと見てるけれど、あなたもキスしてほしいのかしら。自分は子供じゃないっすから遠慮するっす。ヘンゼル兄さんもこんな気持ちだったのかしらね。お昼寝もありっすね。に会いに行くっす。ハーメルンさん、なんだ。ちょうどいいところに来たっす。ちょっとあの机を見てほしいっす。あれは自分が作ったんす。おう、それだけじゃないっす。あの椅子だって、風よけだって、柵だって、全部自分が作ったっす。ハーメルンさんの枕もシュラフも作ったのは自分っす。それにハーメルンさんが好きな漫画とかも拾ってきてるっす。自分は景色少女じゃないし、ただの大工娘かもしれないっすけど、これでも結構役に立ってるんすよ。ハーメルンさんやみんなが快適に楽しく過ごせるといいなと思っていろいろ作ってるんす。ハーメルンさんはどうすか？どんな気持ちで魔王をやってるんすか？いきなりニャーニャーだ。
唐突すぎるぞ。気高き魔王たる我を小娘ごときに理解できるわけがないって言ったのはハーメロンさんすよ。確かに自分にはわからないっす。それならちゃんと聞けばいいと思ったんす。貴様、でも話を聞きたいならまずはこっちから話すのが筋っすよね。だから自分の気持ちを説明したんす。貴様は意外と律儀だな。我も本音を話さねばなるまい。あの時は感情的になって我もどうかしていたのだ。貴様に随分ひどいことを言ってしまった。思えば小娘は我らのために十分すぎるほど尽くしてくれているというのに。そのあの時は言い過ぎた。すまなかったな。ハーメルンさん、信じぬかもしれぬが本当は今も貴様に謝りたくてテントの周りをうろうろしておったのだ。信じるっすよ。ハーメルンさんが本当は優しい人だって自分は知ってるっすから。うん、そう言われるとなんかこそばゆいな。自分は平凡で普通の人間なんで、ハーメルンさんみたいに強い人の気持ちは説明してもらわないとわからないっす。だからハーメルンさんがどんな気持ちで魔王をしたり戦ったりしているのか家来に教えるように話してほしいっす。ほほーん、なるほどなるほど、家来に教えるようにか。よくわかっておるではないか。確かに魔王は唯一無二の存在だ。凡人に理解できぬのは当然のこと。独りよがりになって家来がついてこられぬなら本末転倒だからな。家来のレベルに合わせて説明してやるのも大事なことだ。うんうん、それじゃ自分のテントにどうぞっす。たっぷり語ってもらうっすよ、魔王ってやつを。望むところなのだ。お昼寝もありっすね。あれ、二人とも黙って何して。しーしー、せっかく音立てないようにしてるんだから大きな声出さないでよね。ごめんなさいっす。ラプさん、シラさん、ちょっとこっちに。ネムさんも起こしちゃ悪いっすからね。何よ。自分は二人のお利口さんっぷりに感激したんす。だから特別にご褒美をあげようと思うっすよ。ご褒美？何何？じゃーん、飴玉っす。飴玉？やったー。飴玉なんかで喜ぶなんて子供ね。まあシラもお菓子は嫌いじゃないけど。二人で仲良く食べるっすよ。はーい、ありがとう。あら、飴玉美味しそうね。グレー、これはラプンツェルとシラがもらったんだからね。分かってるわ。飴玉一つで喜ぶなんてまだまだお子ちゃまだと思っただけよ。シラは違うわよ。別にこんなのいらなかったけど、クララがくれるって言うから仕方なく。あら、いらないの？なら私がいただくわ。え？わあ！いらないとは言ってないのに。ラプンツェルも飴玉いらないんじゃない？見たってダメなんだからね。グレーはなんで飴玉欲しいの？きっと理由があるんでしょ。そうね、私の景色リビドーだもの。
甘いものが欲しくなるのは当然よね。普通にしているように見えるかもしれないけれど、これでも私は強い欲求をこらえているのよ。辛いの？ええ、あなたも景色少女ならわかるでしょ。欲しいって気持ちになるもん。グレーが大変なのもわかるよ。リビドーだから。グレーはもしもグレーがリビドーない時にラプンツェルにお菓子を返してくれるなら、この飴玉あげてもいいよ。あとシラの飴玉もだよ。ラプン、シラがいらないってはっきり言う前にグレーが取っちゃったから。ずるいもん。シラにも返すって約束して。ラプン、確かにその通りね。私にリビドーが出ていない時に二人にお菓子を返す。それでいいわね。いいよ。交渉成立ね。いい取引ができたわ。ちゃんと味わって食べるんだよ。すぐ噛んじゃダメだからね。分かっているわ。ラプンツェルはもう行く。飴玉のことなんて忘れる。行こう、シラ。うん。ラプン、シラの飴玉のことも言ってくれてありがとう。え？はあ、ラプさんもやるっすね。グレーテルさん相手に交渉するなんて、どんどん賢くなるっすね。確かにあの子は意外に論理的な考え方ができるみたいね。しっかりとした教育の場を与えればそこそこ伸びるんじゃないかしら。おお、グレーテルさんが褒めるなんて予想外っす。評価できるものは適切に評価する。ただそれだけよ。ラプさんを対等に扱ってるってことっすね。ところで、さっきの約束のお菓子はどんなお菓子を返す予定なんすか？私の景色リビドーは24時間365日よ。え？さっきの条件は私のリビドーが出ていない時にだったからね。それじゃあ最初から返すつもりはなかったと？そうは言っていないわ。何かの弾みで私の景色リビドーが出ない日がないとも限らないから、その時に返すつもりよ。ゲドーっす。甘くて美味しい。それ言っちゃう？こっちは死にかけたんだぞ。あ、クララちゃん、やっほー。どうもっす。みんなで何を話してたんすか？昔話だ。良い思い出を語り合っておったのだ。訂正だ。昔話は昔話でも、いい思い出ではない。少なくとも僕たちにとってはな。わてら、危うくハメちゃんに殺されるとこやったからね。そうなんすか？殺すんじゃないぞ。鬼ごっこだぞ。結果的には同じでしょうが。ハーメルの言う鬼ごっこは捕まった鬼を問答無用で殺すじゃないの。ひぃ、マジっすか？結果的にみんな無事だったからよかったもんな。あん時のハメちゃんはほんまもんの魔王やったで。褒めるにゃ。照れるであろうが。褒めてない。命がけの鬼ごっこっすか。そんなの一緒にやってくれる相手なんていなかったんじゃないっすか？ん、鬼ごっこの相手ならメルヘンがいたぞ。メルヘンは我の言うことを聞いたからな。え、
メルヘンに言うことを聞かせられるんすか？本当にそんなことが？確かにハーメルンはメルヘンを従えていた。それは僕たちも実際に見たから間違いない。だがあの鬼ごっこはもう思い出したくもない。ハーメルンから逃げるために走って走って心臓が破れるかと思った。あんたは体力なさすぎなの。若気の至りというやつだ。許せ。それはそうと、メルヘンを操れるなんてすごいっすね。それならここにいる地上のメルヘンも同じように操れないっすか？自分たちを襲ってこないようにって。どうだろうな。操っていたというより、あの下僕たちは自然と我に従っていただけなのだ。多分あやつらは我の圧倒的な強さを目の当たりにし、従うことを選んだのだろう。本能ってことすかね。よくわかんないっすけど。今思えばあの時はいつも一人で退屈していた。メルヘンを相手に遊んでいたらいつの間にか従うようになっておったのだ。だが従わせているだけではにゃんの意味もなかったのだ。にゃかまができた今にゃらよくわかる。今はジャックたちとはぐれてしまったが、貴様ら家来と一緒で我はあの頃よりずっと楽しいぞ。え？オイラたち家来だったの？家来になった覚えはないんだがな。うん、家来ではない。なんだと？よし、わかった。貴様らが家来になりたくなるには我がもっとすごい大魔王になればよいのだな。我は特訓に特訓を重ねて最強の大魔王へと成長していくのだ。今に見ておれ。 Okay, I was wondering if, it was, if they were ever going to reference that. Since that was from the one novel that still never got translated. I mean, yeah, pretty much it was just a case of Otsu and Little Mermaid weren't in that place, so all Amaru's group had to do was just run away from Hamelin and then just knock down the bridge that led the central district to the underground caverns, which is why you needed the Mary of Versher to get back over there. Anyways.